8月、4年に一度のスポーツの祭典、リオデジャネイロオリンピックがブラジルで開幕し、県人選手が活躍しました。バスケットボール女子には、四国中央市出身の近藤楓選手が初めて出場しました。近藤選手は6試合すべてに出場し、スリーポイントシュートなど、攻守でベスト8入りに貢献しました。市民に希望と感動を与えたとして、四国中央市から市民大賞が贈られました。オリンピックという最高の舞台でプレーできたことは、私の、財産になっています。これから、バスケットを続けていく上で、この経験を生かして頑張っていきたいと思っています。陸上女子3000メートル障害では、松山大学3年の高見沢杏樹選手が初出場を果たしました。本当に最高の舞台で走らせていただいたことは、これからの4年後に向けた、いい経験になった、ので、今後に、しっかりこの今回感じた課題をつなげていきたいと思います。リオデジャネイロパラリンピックの柔道女子57キロ級では、松山市の廣瀬順子選手が銅メダルに輝きました。温かい応援のおかげで無事銅メダル取って帰ることができました。これからも2人で頑張りますので、応援よろしくお願いします。10月に仙台市で開かれた全日本大学女子駅伝で、松山大学女子駅伝部は2時間3分56秒でゴールし、創部9年目で初の快挙を成し遂げました。披露することはできませんが、その中のいくつかをご紹介させていただきます。本当に一人一人が自分の力を信じて、その力を出し切って今回、優勝できたと思うので、本当に価値のある優勝だったんじゃないかなと思います。9月にはバスケットボール男子の B リーグが誕生しました。愛媛からはオレンジバイキングスが2部西地区に参戦しています。サッカー元日本代表監督の岡田武史氏がオーナーに就任して2年、 FC 今治は11月に行われた全国地域チャンピオンズリーグを勝ち抜き、日本フットボールリーグ入会を決めました。はい、 FC 今治の矢野でございます。かしこまりました。どうもありがとうございました。頑張ってやってまいります。よろしくお願いいたします。当クラブの JFL への入会が全会一致で承認されたことをご連絡いただきました。改めて、正式な通知をもらったということでね、よし、いよいよだなというちょっと身の引き締まる思いでいます。野球の四国アイランドリーグプラスで年間総合優勝を決めるチャンピオンシップが9月に行われ、愛媛マンダリンパイレーツが2年連続2度目の総合優勝を決めました。最後は苦しみましたけどね、鶴田がよく打ってくれましたね。いや、もう何回飛んでも嬉しいですね。なかなか打てない、点数入らないっていうのは、あったので、確かに重苦しかったですけど、ここで決めるんだっていうチーム全員の気持ちが最後に乗り移ったと思います。
夏の甲子園に松山星稜高校が春夏通じて初出場しました。1回戦で南北海道代表の北海高校と対戦し、エースのアドゥア投手が粘り強いピッチングを見せましたが、1対2でサヨナラ負けしました。10月のプロ野球ドラフト会議では、アドゥア投手が広島東洋カープから5位で指名されました。まずはほっとしてます。最終的にはメジャーまで行ってもメジャーに挑戦できるような投手になりたいです。プロでも頑張るぞ。シャー。男子ゴルフでは松山市出身の松山英樹選手が快進撃を見せました。10月の日本オープン選手権優勝に始まり、世界選手権シリーズを日本勢で初制覇すると、11月の国内ツアーも圧巻のプレーで制し、凱旋を飾りました。愛媛国体の開幕が来年に迫り、県内では機運が高まっています。10月に行われた岩手国体で愛媛は天皇杯で過去最高タイの7位と躍進しました。閉会式では国体旗が中村時弘知事に引き継がれ、選手団は横断幕を掲げて来年の愛媛国体をアピールしました。2016年は県人選手の活躍でスポーツに沸いた1年でした。2017年は愛媛国体が開かれます。さらなる活躍に期待したいですね。次回は社会や政治経済の動きについてお伝えします。